聞いてますけど。しながら。
やってくれて、バッティングコーチ空いてるよ。今日なんとね、気をつけながらですね、なんとこの防御率2点台ですね、はい、その中でジャイアンツ打線、今日はその田口投手を援護する打線なんですが、キープ力ばっかりになるでしょうか。そうですよ、この時期はもうみんなに期待してるんですけど、はい、まず昨日ね、ちょっと調子が上がらなかったチームなので、今日は取ってくれると思います。はい、爆発が期待したいですね、はいはい。さあ、そして吉村さん、今日はレジェンズシート吉村さんと大野一人がドラゴンズの OB 野田剛さんと、はい、ダブル解説ということなんですが、野田は現役時代解説何度もあります。野田選手は与田投手のストッパーで、はい、ちょっと抑えられた時期もありましたが、とにかくね、ストレートが速かったです。なかなか何かが思われてたんですけどね、今日はレジェンズシートで、はい、次はトーク打ち返していきたいと思いますので、あのいろんな話をしてたので、はい、ぜひ見てください、よろしくお願いします。試合は14時プレーボールです。